皆さん野球楽しんでますか？今日はねちょっとバット紹介をしようと思うんですけど、今日はね3本ちょっと紹介しようと思うんですけど、トップバランスのバットをね紹介しようと思います。もしかしたら3本以外にも持ってるかもしれないんですけど、ちょっと今から振る3本をね紹介しようと思います。でやっぱりヘッドがね、ヘッドの方にバランスがあるんで、それをやっぱりしっかり活かせてこそ、やっぱり重く感じる、ヘッドが重く感じるので、そういうのを活かせてこそちゃんとね打てる飛距離も出るのかなというのがあるんでね、まあ、草野球なんでね、飛距離求めようが確実性を求めようがね、やっぱり自分の責任というか自分がね楽しめればいいと思うんでね、やっぱりトップバランスをしっかり振れないといけないなとちょっと最近思ってるんで、ちょっとねトップバランスを3本紹介するんですけど、まず1本がねこれなんですけど、プロ野球のコンドルの軟式用で、これは、800g、 84cm、 800g なんですけど、やっぱ 800g あるんで、しかもトップバランスなんで、かなり重たい方のバットにはなると思います。まあ今ね巷ではねレガシーとかそういうウレタン系のやつ、まあああいうのでも800はそうないと思うんで、まあただいろんな重さの感じ方あると思うんですけど、まあこれは本当に金属バット、軟式金属で 800g、 まあ重ためのトップバランスのヘッドを引く重ためのものということでね、ちょっと、あるんですけど、まあこれもねしっかり振って、84cm は長さとかは普通なのかなと思うんですけど、しっかりねこういうのをまずは振れるようにならないといけないなと、まずはじゃないですけどねっていうのが1本あって、で以前もねちょっと紹介したことあるんですけど、このメタルハンター2なんですけど、まあこれグリップは変えてるんですけど、ちょっと R も入れて、でこれが 740g のトップバランスなんですけど、まあこれがねやっぱり振れれば試合で使えれば一番いいかなとは思うんですよ。まあ、こういうねのもあるし、ハイテクバットではあると思うんでね、まあ、細いのが特徴で、本当にこれを使いこなすためにやっぱりトップバランスのバットをどんどん振らなきゃいけないなって思ったのもあるんですけど、まあね、自分のチームじゃないトーナメントの試合でねこれ使ったんですけど、やっぱりその時ヘッドに負けまくって、バットのねスペックは申し分ないんだけどなというので、これをまあ振れれば理想かなっていうのは思うんでね、そのためにねちょっと重たい、さっきの80、800もねそうなんですけど、この後ね振ろうと思うんですけど、まああとはねこれなんですけど、まあ去年も試合とかで使ったことあるんですけど、畠山の公式木製のこれ830のトップバランスなんですけど、84cm、 まあ830というと公式用としてはすごい軽い、軽めの公式用っていうことで畠山さんのが出てるバットなんですけど、まあ、これはトップバランスという、カタログ上ではねそうなってるんで、これもちょっと振ろうと思うんですけど、まあ、自分で結構体のバランスなんてそんなね大それたことわかんないんですけど、左打席でもちょっとは振るようにしてるんで、テープ右巻きにしてあるんで、まあ、そういうのこだわらない人もいると思うんですけど、ちょっと木製のねグリップテープ巻いてないものもちょっと用意して振るようにしてます。まあ、これはただ830なんで、グラム的には今までの2本よりも重たいので、これもねやっぱりしっかり振れるように、まあ、去年これアメージングリーグ戦でも使ってたんですけど、たまたまね結構速いボールを芯で捉えれたら、やっぱり左中間とかにピューンって飛んでったんで、やっぱりヘッドがちゃんと効かせれれば、下半身からお腹からしっかり使って、振れればね、これがもし本当にこれでねバンバン打てるようになったらね、本当の本当の理想なんですけど、なんでね、ちょっとこの3本を振っていこうと思うんでね、ここからは地獄の動画だと思うんですけど、シューが振ってるだけという動画をね、ちょっと出したいと思います。